皆さんにとって大切な方、感謝したい方への思いと重ねて聞いてもらえると嬉しいです。これは私も自分の思いなので、ぜひ重ねて聞いてください。それでは聞いてください。ありがとう。そういえば
本当に上京して1年が経ち、今こうして皆さんのおかげで、もっと大きな夢に向かってこうして一歩一歩歩めています。そこに見える大きなドームが、いつかはといつも夢に思っている自分の大きな夢です。いつかと思っていれば絶対にブレずに届く気がする。だからそれまでは全力で自分なりに一生懸命頑張っていきたいと思います。皆さんと楽しい時間をいっぱい過ごしたい。だからぜひこれからも応援してください。そして一緒に楽しい時間を過ごしましょう。いつかライブをすることが夢なので、私の初ライブ叶ったら、ツアーが決まったら、ぜひ遊びに来てください。もっともっといろんな曲にチャレンジして、たくさんの音楽を届けたいと思います。今日はありがとうございました。